あ、まだこいたじゃん。食う？今日のラコちゃんのために、唐揚げ、10ピース買ってきてん。こんな感じ。ね。多分このままだと食べづらいから。ちょっとほぐすね。これ食べるかな？これね。唐揚げ食いづらいか。2個目あげるねん。あんまお腹空いてないのかな。ならこちゃんうまい？
またこっちゃんお水は飲まないか。ああ、水飲んだ。これあげるかな。のらこちゃん耳やばいな。のらこちゃん耳やばいな。穴開いてるなんか。耳に穴開いてるよ。はい。お、来たな、前。水飲むかな、暑いからね。お水飲むかな、お水。お水飲むかな。うん。あれ飲まないの、お水。ならこっちゃんお水は飲まないか。お水飲まんのか。ああ、水飲んだ。お水はいい？じゃあ、これあげるかな。こっちはくんかい。餌はくんかい。のらこちゃん耳やばいな。穴開いてるなんか。うん。耳に穴開いてるよ。はい。ツナ好きなんだね。うん。
そんな。食うかな。食べない？お腹空いてないのかね。元気ないの？夏バテかな。あ、カリカリは食うんだね、カリカリのおやつ。缶詰は昨日のだから食わないのかな。やっぱ新鮮じゃないと食わないのかね。シンプルに食欲ないのかな。お前は今回、チュルコだ、チュルコ。うちのチュルコちゃんは。もうお腹いっぱいだね。お水飲んだね。チュールは今回。よいしょ。よいしょ。お、来たな。わっしゃわっしゃ。こんな感じで。食うかな。あ、食った。てむくんちゅーん。今日はこっからスタートだね。いきなり来たね、のらこちゃんね。昨日のあんまりでも食うかな。昨日残したやつね。昨日のツナ、冷蔵庫に入れて保管してたよ。ツナ、食うかな。食べない？お腹空いてないのかね。元気ないの？夏バテかな。あ、カリカリは食うんだね、カリカリのおやつ。缶詰は昨日のだから食わないのかな。やっぱ新鮮じゃないと食わないのかね。猫ちゃんわかるのか、そういうの。新鮮かどうかとか。ね。シンプルに食欲ないのかな。で、ツナも食った？夏バテかね。
は開くんかい。チュルコだ、チュルコ。うちのチュルコちゃんは。もうお腹いっぱいだね。お水飲んだね。チュール開くんかい。よいしょ。よいしょ。お、来たな。よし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 。よいしょ。なんか食うか。カリカリしかないけどね。カリカリしかないんだよね。これ1個だけで終わり。まあ、チュールぐらい買ってきた方がいいかな。多分ご飯は足りてると思うからな。あ、食べるね。カリカリ。
もう食ったね。卵完食しちゃったかん。もう終わりん。うん。わっしゃわっしゃ。なんかチュールでも買ってくる？お留守番できるお留守番。多分車の中暑いから一回外に出るかな。一回外行くよ。うん。バターロール買った。こんな感じ。食うかな、パン。これパン。まあ、これだとちょっと食いにくいから、ちっちゃくしてあげるわ。こんな感じで。食うかな。あ、食った。うん。うん。じゃあまだまだあげるかな。パン食うんだね、パン。うん。パン食うね。うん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 、来たか。ね。うん。なでなで。もう2日3日ぶりぐらいだね。うん。うん。
のらこちゃんだ。よいしょ。ペロペロしてるね、ペロペロ。うわ。うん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 、久しぶりの野良子だね。あ、なんか、傷塞がってるね。うん。野良子ちゃん。いや、傷が塞がってる。うん。ちょっとね、チュールあげるわ、チュール。うん。よいしょ。これでいい。チュール。よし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 。よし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 。よいしょー。いつものところ行くよーん。ここだ。おい、ここ。うまかったねえ、ごちそうさまでした。よいしょ。うん。まあ一応傷塞がってるね。ね。カキカキすんなよ。
それではチュール2本目あげたいと思います。くっちくっち。こっちにおびき寄せて。よいしょ。うん。最後ここかな。最後はいつものところ。よいしょ。わかった？これ、うなぎ食うかな？食べた。食うの？皮は食わないか。あ、食った。うん。うなぎ食うんだな。うん。もうないよ。蝶がいる。めっちゃ仲いいやん。うん。のらこからのチャオ。はい、最後チュールね、あげていきたいと思います。チュール食うかな？チャオ。
じゃあ最後に床にあげるわ。